ありがとうございました。段取りはなんて何でしょうね。段取りはなんて何でしょうね。今度調べておきます。宿題にしてきます。ありがとうございました。あ、見て。はい、すいません、皆さんお昼みんなで。はい、チーズ。立ててもう一回。はい、チーズ。はい、ありがとうございます。